しゃみ。マジで。結構面白いな。この動画、何があかんかったんかな。大変失礼しました。ごめんなさい。100万売り上げる子供さんの美容師ママです。保育園に子供を預けてきて暑すぎてバック風のエアコンからのくしゃみ。最近ちょっとずつ抑えられるようになってきたんですよ、これが。はあ、すいません、すいません、すいません。はあ、ありがとう。構わないいただきました。この間無音でいけたんだよね、くしゃみ。いった。親知らずひ。